朝だけくしゃみが出るとか、そういう経験ってないですかね。モーニングアタックっていうものなんですよね。本当にひどくなってくるともう一日中症状が出てきますので、舌下免疫療法って言って根本的に治すことができますので、舌下免疫療法の強みである。皆さんこんにちは。奏の森耳鼻咽喉科クリニック理事長の山本浩二と申します。朝起きた時にやたら朝だけくしゃみが出るとか、そういう経験ってないですかね。あります。割と毎朝目覚めるとくしゃみ出てますね。それ多分ね、モーニングアタックっていうものなんですよね。なんですかモーニングアタックって。モーニングアタックっていうのでですね、これアレルギー性鼻炎の症状なんですけれども、朝一ですね、自律神経が切り替わるタイミングでアレルギー症状がすごく出てしまうっていう、そういう病気なんですよね。アレルギー性鼻炎のある患者さんの 80% で経験されている症状だと言われています。今日はそのモーニングアタックの原因や対策についてご説明していきたいと思います。今日のポイントは5つです。1つ目、モーニングアタックとは。2つ目、モーニングアタックの原因。3つ目、セルフチェック。4つ目、対策方法。5つ目、治療方法。以上について説明していきます。まずモーニングアタックってそもそも何ですか？モーニングアタックっていうのはアレルギー性鼻炎の症状で、朝一起きた時に、その時だけ鼻水とか鼻づまりとか、あとくしゃみとか、そういう症状が強く出てしまうっていう、そういう病気ですね。具体的にどんな症状が出るんですか？具体的には、アレルギー性鼻炎の症状ですので、朝くしゃみを連発するとか、朝だけ強い鼻水鼻づまりがあるとか、朝だけ目が痒くなるとか、そういうところですね。ちなみにどうして朝に出るんですか？朝っていうのは自律神経の働きっていうのがあって、自律神経が副交感神経から交感神経に切り替わるタイミングなんですよね。結構そのアレルギー性鼻炎の症状っていうのは自律神経によって症状が出たり出なかったりするところがありますので、その自律神経の切り替わりが激しく起こることによって、それに伴ってアレルギー性鼻炎の症状が出てしまうっていう感じですね。どんな人が発症しやすいんですか？これはですね、ある程度もアレルギー性鼻炎の症状の強さに比例すると思うんですよね。なのでアレルギー性鼻炎が強いとそういう症状が出やすくなりますし、本当にひどくなってくるともう一日中症状が出てきますので、その軽症から重症間の方がモーニングアタックを起こしやすくなるかなと思いますね。ちなみにモーニングアタックの原因は何なんですか？モーニングアタックの原因はですね、アレルギー性鼻炎がもともとベースにあって、朝起床時にですね、自律神経が切り替わることによって、そのアレルギー性鼻炎の症状が自律神経経由で刺激されてしまって起こるっていう感じですね。アレルギー性鼻炎ってことはダニとかハウスダストってことですよね。そうですね。10歳未満のお子様の一番多い原因ってもうダニアレルギーですので、ダニの死骸とか糞が原因なんですけど、それがホコリの主成分なんですけれども、それが床に溜まってるんですよね。でお布団とかにも多いですので、夜間それを吸うことによって、夜間症状が出やすくなるっていうのもありますし、それがその起きがけの時に症状が出てしまうっていうところもあるかなと思いますね。じゃあこれって起きた瞬間にダニやホコリを吸ってるっていうことなんですか？それもねあって、寝てる時にアレルギーの原因物質に触れてる時間は長くなるんですよね。朝起きがけにそのアレルギー症状として症状が現れるっていうことはあるかなと思いますね。朝起きてくしゃみをするってことなんですけど、これ風邪って思う瞬間もあると思うんですけど、その見分け方とかってあるんですか？風邪とですね、アレルギー性鼻炎の、そもそもの大きな見極め方は症状がついてる期間だと思うんですよね。で風邪だとですね、せいぜい1週間か2週間だと思うんですよね。でそれに対してダニアレルギーだと症状がもう1年中続いたりとか、あとスギ花粉症だと1ヶ月2ヶ月、3月頃を中心にですね、それぐらい続くっていうのがありますよね。その期間の差がちょっと分かりやすい症状ではありますよね。モーニングアタックに関して言うと基本的に風邪症状で起こるものではないので、朝だけ極端に鼻水鼻づまりくしゃみとかが強いとしたら、おそらくそれはアレルギー性鼻炎から来てると思いますね。ちなみにこれセルフチェックの方法とかってあるんですか？モーニングアタックを疑うサインとしては、毎日も朝だけ出るとか、あとはそれがもう 1,2 週間じゃなくて結構長期に続いて出るとか、あとは風邪との違いは熱がないところがね、結構アレルギー性鼻炎の特徴かと思いますね。であとは病院に行ってアレルギー採血検査っていうのができますので、その検査をすることでアレルギーの反応が出れば、アレルギー性鼻炎をより強く疑うことになると思いますね。
このモーニングアタックって対策方法とかはあるんですか？基本的にはもうアレルギー性鼻炎の対策になると思いますね。その対策としては抗アレルギー薬ですね。そういうのを前の日に飲んでおくとか、あとはダニアレルギーの方はそのダニの原因物質、ホコリによって症状が出てしまいますので、掃除機をしっかりかけるとか、お布団にダニのホコリがたまらないように、お布団の清掃も定期的に行うとか、そういうところが予防になると思いますね。今のでも完全に改善ができるんですか？アレルギー性鼻炎の治療としてそういう環境整備とか原因物質を減らしていくっていう基本的な考え方とか行動っていうのは非常に大事なんですけれども、残念ながらそれで症状が治まる方っていうのはね、本当にちょっと一部なんですよね。治療方法とかはじゃああるんですか？治療はですね、お子様に関して言うと抗アレルギー薬、アレルギー止めを飲んで、その日の症状を抑えていくっていうことがあります。でもう一つ大きな治療はもう舌下免疫療法って言って、ダニとスギに関しては根本的に治すことができますので、その治療をしてあげると半永久的にちゃんと治療が効けばですね、その症状を抑えてあげることができますね。その舌下免疫療法っていうのはどういう治療法なんですか？舌下免疫療法っていうのは体がですね、ダニとかスギっていう、いわゆるその抗原と呼ばれるものに、過剰反応している状態なんですよね。で、ダニとかスギっていうのは本来人間の体に悪さするものではないんですけれども、そこが免疫系が暴走してしまって、いわゆるそれがアレルギーっていうことになるんですけれども、アレルギーを起こしてしまっている状態なので、舌下免疫療法っていうのはダニとスギの原因物質、その抗原っていうのをですね、もう体の中にどんどん取り入れてあげて、こういう物質は体にとって悪くないんだよっていう認識させてあげる、学習してあげる治療なんですよね。で、それをたくさん摂取することによって、そのダニとかスギがあってもそれに対して反応しなくなる体になる。それが舌下免疫療法になりますね。これは誰でも受けられるんですか？検査をまず受けていただいて、6段階評価の検査になるんですけれども、その中で6が一番ひどいんですけれども、2以上あって、かつそのダニとスギによる症状が疑われる方に関しては基本的に適用になるのと、あとは5歳から65歳っていう一応年齢の縛りがあるんですけれども、当院においては4歳ぐらいからね、治療を行うことはできます。費用はどれくらいかかりますか？費用に関しては3割負担の方でいうとお薬が1錠だいたい5、60円ぐらいなんですよね。2ヶ月に1度の通院で済みますので、それに再診料っていうのがあるんですけど、再診料は本当にそんなにかからない300円とかそれぐらいになりますね。受給券があるお子様に関しては、実質1回の診療と薬局のお薬が全部合わせても300円で済みますので、2ヶ月に1度通院になりますので、2ヶ月分で300円、それぐらいで本当に済んでしまう治療になります。ちなみに舌下免疫療法以外の治療法もあるんですか？舌下免疫療法の治療以外に関しては、もうアレルギー止めを飲み続けるとか、あとはもう原因対策ですよね。ホコリとか、スギ花粉でしたら、花粉を吸わないように、マスクをするとか、あとは、手術っていう治療があるんですよね。で、手術に関しては、できる方がですね、もう18歳以上になりますので、18歳未満の方に関しての手術っていうのは基本的にはちょっとできないっていうことになりますね。この中でもう根本的に治るっていうのはもう舌下免疫療法しかないんですよね。で、手術は特に体質が変わるわけではないので、鼻水鼻詰まりは良くなるんですけれども、鼻のかゆみとかくしゃみとか目のかゆみっていうのは良くならないです。で、それに対して舌下免疫療法っていうのはもう体質から全部治してしまう治療になりますので、全てのアレルギー症状、鼻水鼻詰まりくしゃみ、あと目のかゆみ、そういうのも収まりますし、あとは喘息の原因って 90% ダニアレルギーだって言われてるんですよね。治療期間は長くなってしまうんですけれども、喘息の根本的な治療にもなります。あとはアトピー性皮膚炎にも効く場合があって、これがもっと時間がかかってしまうんですけれども、アトピー性皮膚炎があって採血の結果で、ダニの数値が高くて、それ以外がそんなに高くないっていうケースにおいては、将来的にその舌下免疫療法がアトピー性皮膚炎にも効く場合がありますので、それも非常に舌下免疫療法の強みであると思いますね。朝だけ起こる鼻水や鼻詰まり、くしゃみという症状はモーニングアタックの可能性があります。アレルギー性鼻炎はなかなか簡単に治るものではありませんので、モーニングアタックやアレルギー性鼻炎を放っておくと鼻詰まりを起こして睡眠時無呼吸や顔の発達異常、もしくは慢性副鼻腔炎の原因になってしまうこともあります。大人の場合は自分から症状を見つけやすいですが、お子様からは自分の困った症状をなかなか伝えることがありません。ですので、そういうお子様がいた場合は、親御様がぜひ子どもの症状に気づいてあげて、耳鼻科の方で一度ぜひご相談いただければと思います。皆さんは他にもこうした時に絶対にくしゃみが出るとか、そういう経験はないでしょうか？何か疑問点などあれば、ぜひコメント欄でお寄せいただければと思います。最後までご視聴いただき、今日もありがとうございました。